さあ面白い長女タイプ次女タイプという、まあ、セルフラブ今の、ね、自分を褒めるっていうことに、自分を愛するということにつながってくるんですけど、これがねまあ、両方のパターンの褒め方をやってほしいんですけど、どっちのタイプかによって少しね褒め方のやり方を変えるとねより効果があるんですよ。なのでそれをちょっと今からお伝えしたいんですけど、長女の人、まあ長女と次女タイプというのがまあ、大きく言うと2パターンに分かれています。長女の方は、頑張り屋で、頑張っちゃうと、しっかりしなきゃいけないと、お姉ちゃんだからと言われて育つので、どうしてもそのしっかりするとか、ちゃんとやるとか、なんか全体の責任を負うみたいな感じのことになりがちです。まあ私も長女なんで、その辺のことはよくわかるんですけど。で、次女の方は、まあ、意識してないとしても、割とね、こう愛されるとか、可愛がられるとか、いうタイプになってます。でも、こうね、お姉ちゃんがむちゃくちゃなことを先にやっちゃったりしているので、その様子を伺って、我慢をしたりとかね、様子見をしちゃうという。まあ、賢くもあり、そういうなんかこう我慢するような方になってますね。しかも親がね、最初の子はやっぱりこう、うわーってなりますけど、だんだん手がね、お母さんここにいらっしゃるけどね、だんだんこう、写真が減ってったりとかね、最初からだからこう、2番目以降はハンデがあるというか、まあ、たくましくなっていく傾向にはもしかしたらあるかもしれないですね。で、まあ、ミックスパターンもあるんですけど、こういう褒め方をしてもらいたいんですよ。まずね、わかりやすいから次女の方からいくね。次女の方のパターンとしては、結構ね、気づいてないかもしれないけど、かわいいかわいいっていうふうに言われてきた可能性がすごい高いです。だからいなくても人にある程度褒められるとか、かわいがられるとか、ビーング、あり方としての存在価値みたいなものは、そこそこ持ってる人が多いです。私は長女タイプだったんで、そこを必死に後からね、後天的に身につけるの大変だったんだけれども、まあ、なんかかんかでみんなが助けてくれるとか、自分を可愛がってくれるとか、気がつかないと思うけど、愛されタイプなんですよ。なんかその知らずにいい思いしてたりとか、そういうのは結構気がつかないうちにあると思うんだけど、でもなんでそれに気がつかないかっていうのが、この、またね、このセルフラブで褒めてほしいパターンになるんだけれども、そういうふうに、育ってくると、なんか自分はいつも認められてないとか、そういう感覚になっちゃうんですよ。やることなすこと、なんかからかわれるとか、かわいいねとは言われるけど、すごいねとは言われないとか、自分の能力とか実力とかっていうものに疑いを持っちゃうね。かわいいですよね。見た目も美しく、次女で、次女ってかお兄さん二人のかな。で、まあ、ほっといてもね、あちこちでこう、人気者になって好かれて、いいなーってこう、ちょっと嫉妬したりとかね、思うんですけど、でも彼女曰く、可愛いだけじゃ嫌なのって言うんですよ。何にもほら嫌味なく、それってほらどうなのみたいな。可愛いだけじゃ嫌って何なのみたいな思うんだけど、まあ、その、可愛いっていうか、その、実力とか能力を認められてない感覚がする。なんかだから、やったことで、特に仕事とかね、やってることで褒められてる感覚がないんですよ。だからいつも自分はなんか能力が足りないとか実力が足りないとかいうような感覚を持ちやすいので、次女タイプの人はもちろん長女の人もね、そこが不足してるときはぜひやってほしいんですけど、すごいねって褒めてほしいんですよ。食器を洗った。すごいねって、そういうふうに褒めてほしい。インスタ更新した。インスタを更新した。うん。すごいねって。その実力的な能力とか仕事の能力とそういうものをメインに褒めてほしい。私は能力で評価されたいのよみたいなところがこう足りてないって思ってるから、そこを自分で褒めてほしい。はい。逆に長女タイプからしたらね、羨ましいんだよ、そんなこと言われて、うちらは実力でしか勝負してないのねみたいな。なんかそういう感覚、まあそれどっちも誤解なんだけどね。じゃあ大変お待たせいたしました。長女タイプの褒め方は逆ですよ。可愛いとか、そのままでいいんだよ系で褒めてほしいんですよ。そういう褒められ方に非常に飢えています、長女タイプは。で、実力はもうあって当然だから、まあそれなりにできんじゃないのぐらいの感覚は持ってるんですよ。みんな、結構。で、それはもう自分でもわかるし、やる程度やってるから、
そうじゃなくてもういるだけで大丈夫とか、あなたはなんか存在が癒されるとか、そういうふうに褒めてほしい。なんかこれよくよく見てたら、兄がいる場合は次女なのか、長女次女って。そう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 、ごめんね、長女次女っていうのごめんなさい、なんか2番目とかって言えばいいんだね、うん、あ、じゃあ次女でしたじゃあわりかしこう可愛がられてきた感じだよね、きっとね。確かに能力で褒められるがなかった。うん、そうそう。でもだからそこで褒められたいのよと思うでしょ。めちゃくちゃ思う。ね。だから、そっち側の人はそういうふうに褒めてほしい。で、長女タイプの残りの皆さんは、あり方とか、可愛いねとかっていうふうに褒めてほしいですよ。ちょっと私それやるの最初すっごい自分でもドン引きっていうか抵抗したんですけど、例えば今日も私は書いたんですが、夫側のこのね、ルピナ事務局のちょっと手伝ってもらってるんですけど、ちょっとミスをしましてですね、何日か前に。それでその後、じゃあお詫びとして、私は週末3日間お姫様と呼んでおくれよと言って、お姫様って今呼んでもらってるんですけど、すごいなんかね、お姫様みたいな感じでこう嫌そうにちょっと呼ぶんですけど、まあそれでちょっと喜んでるという私がいて、お姫様と喜んで、呼ばれて喜んでて可愛いねっていう風に自分のことを今日実項目一つ、そんなことで可愛いねっていう言い方です。あ、そうそう、それでね、忘れてた、実項目書くときに一つ書いたら、ね、インスタ更新できた、私すごいねって書いて、ありがとうって書いてほしいんですよ。ありがとう必須。それで完結。全部10個にいちいち全部ありがとうって書いて。今日は、2人にお弁当を作れました。私はなんてこう可愛い人なんでしょう。ありがとう。可愛いママなんでしょう。ありがとう。で、そこですごいねっていうふうに頂上タッパー行かないで、可愛いママですねとか、そっちに行ってくださいね。できればね。どうすか、長女、育子さん。私、可愛いねもすごいねも両方欲しい。いや、両方必要かも。まあそれは私もね、両方必要なったと思うときよくあるから。でも可愛いねっていうのは特に必要性を感じませんか。可愛いねの方が嬉しいでしょ。そうみたいになる。言ってみたいな感じで、私たちはほらすごいねはもういいじゃないですか、結構、うんうん、すごいねはもう分かってんだよみたいな、うん、そうね、そうね、あんまり嬉しくないかもね、そう言われれば。そう、私も思い出したんだけど、何年か前に農園のボランティアやった時に、そこの農園主に、君がそこにいるだけでいいんだよって言われた時に、なんか涙が出たのを思い出して、うん、ああ、そういうの、やっぱり、うん、あんまり言ってもらったことなかったから、うん、ちょっと思い出しました。うん、そうそう。で、それをね、すごいいい例えありがとうございます。自分に与えてくださいね、長女タイプの人はね。長女ってね、かわいいねって言われるのが欲しい。そう。っていうこと？そのままで。そのまま。そう。逆にすごいねって言われると、すごい孤独を感じる。そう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 、もう言われ続けてるからね。そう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 、なんか頑張んなきゃとか、一人でこうやらなきゃみたいな。うん、そうなんですよ、まんま長女です。うん、だ、何かやったとしても、例えば今日はヨガを誰かに教えたとしても、すごいねって褒め方じゃなくて、私は今日ヨガを教えた、なんて可愛い先生なのとか、なんてこうね、愛おしい人なのみたいな感じで褒めてください、自分のことね。ちょっとすごい最初はね、抵抗あるかもしれない。そうするとね、みんな満たされていく。このパターンでやっていくと、いい感じで、自分がどんどん満たされていくのを感じると思います。